スペシャルライブ、イエイイエイイエイ。改めてご紹介させていただきましょう。シーズンでサンデーセクション。さあ、そしてですね、こちらのですね、バンドに、改めましてですね、そこに、SHOKOさん、本日ですね、オーガナイズSHOKOさん、そしてミク、hataeさんがですね、ジョインしてくれるということで、マジで楽しみでございます。そしてその後に、続きますダンサーズショーケースもありますので、間違いなくじゃなくて、お見逃しなくよろしくお願いいたします。Alright、さあそれでは改めてご紹介させていただきましょう。こちらのバンド、シーズンでサンデーセクション。
SHOKO and miku。素晴らしい。イエーイ。よしよし。ありがとうございます。いや最高です。こんな素敵なイベントに呼んでいただきありがとうございます。こんな感じで、我らどんどん音楽を展開していきますので、よかったらね皆さん一緒に、やりましょう。ね、ぜひお立ちいただきまして、いつもねジャズクラブでみんな踊りながら聴いてますので、ぜひ皆さん立って踊りながら体を揺らしながら楽しんでいただきたいと思います。 Thank you, thank you。
みんなちょっとそんな遠慮しないで、ちょっとこうさ、ここへ上がってもいいですよ。もうあんまりその気にしないでください。もうちょっとみんなでさ、こうラスト、next song is last song, yeah. Everybody dancing. さっきがなんか入ってて、ジャズは全てを包括する。Alright, alright. Choose. テスロ、音声ジャズバル。今回は一人違う。All day, all night. Dancing. Choose. Nice groove.
がとう。みんなの、ね、一丸となってありがとうね。素晴らしい。楽しかった。ありがとう。また後でね、一緒にやりましょう。決勝戦でね、決勝戦で僕らと一緒にやってもらいます。ありがとう。Thank you, thank you! シーズン3のセクション、もう一度大きな拍手を On drums、佐野大輔、ピアノ、花、ベース、ツチ、アレサックス、イチ、ありがとう